おお、こんな、これはなかなか竹子さん見ないですね。ないですね、ないですね。これ永久保存版よ、これ大変なのこれだよ、これあ、これが大変だった。ここからは愛車紹介のコーナーになります。今回愛車をご紹介してくださるのは江田さんです。こんにちは、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回は2台愛車ご紹介いただけるんですよね。はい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 、誰がどっちの両方私の。両方私。すげえな。ちょっとじゃあ こっちから行きます。ああ、いつ手に入れたの。黄色い方がもう12年くらい前です。長いね。はい、工事ナンバーです。え、ほんとだ。おう、おう、ほんとだ。こっちは今年。なんで2台必要なの。こっち乗ってたんですけど、すごく綺麗に主人が直してくれて、うん、でちょっともったいなくなっちゃって、うん、乗るのが、うん、それなんで普段乗るようにもう1台。ちょっと待って、展示物ってことですかここですよね。まあ、家に置いて磨いとくよ。はいはい、なるほど。観賞用、普段乗り、普段乗りを、はい、ってこと。はい、いや、お宅の写真集の買いだと全く一緒ですよ、だからすごいっすね、土屋さん。すごい。でもまあ綺麗です、両者と。いや、綺麗綺麗。ね、いや、よっぽどのマニアだよ。いや、本当に2台、2台持ちって、よっぽどのマニア。ですよね。そう。なんかちょっと、なんかちょっとこだわりポイント教えてもらえますか。色ですかね。色。色、はい。純正でこの色だったんですけど、はい、結構もう年数経ってるんで、ボロボロになっちゃって、クリアが剥げちゃったりしてたんで、同じ色で。綺麗だよ。いや、めちゃくちゃ綺麗。めっちゃ光ってますもん。あ、じゃあ同じ色でオールペンし直した。はい。えー、いや、めっちゃ綺麗だよ、これ。やばいっすね、それ。だって、全部オリジナルだよ、これ。どこが大変でしたね、さんやるとき。いや、もう。いや、大変なの、これだよ、これ。あ、これが大変だった。これだよ、これ。それも大変でした。かわいい。これ、かわいい。これは希望を出されたんですか、それやるとき。はい、あの、かわいい感じにしてって言って。でそれを飲み込んでこれできるセンスやばくないですか。いや、すごい、うん、すごい。でもなんかこうホイール見てもちょっとピンクが入ってたりとか、可愛い仕様にしてあげたいんだなっていうのが分かりますよね。ですよね、うん、これやっぱもう可愛くなりすぎちゃって乗れなくなっちゃったってことですもんね、さっきおっしゃったように。そうですね、もったいないですね。もったいない、乗んないの。ほら、でも調子を見るたびに少しエンジンブルってかけたりとかするタイミングは。そうですね、たまに。たまに。すごい。いや、だって中もほら、竹馬さん。ほらほら、土屋さんほら。シートもオリジナル。すごいな。うん、で、エンジンいじってんのこれ。いや、エンジンはノーマルですけど、綺麗にしてます。あ、そう。おお、めちゃ綺麗。ものすごく綺麗。めちゃ綺麗。めちゃ綺麗。新車だ。いや、土屋さん今まで何千台と見てきたと思いますけど、こんなに綺麗に。新車。ですよね。竹岡さんだって見たことあると思いますけど、はい。こんなのないですね。ないない。こっちがどうか。あ、ほら、普段ね、乗り回してますから、こっちは。いや、あれはやばい。 あ、こんなもんだよ。まあでも普通でしょ、これが。いや、これが普通、これが普通、うん、だいたいこんなもんよ、みんな。ですよね。だって使ってるって証拠ですからね。そう、うん、普段乗りね。だからあれはあれはもう展示用だよ、これ。展示用。いや、すごい。これ何、スバルさんから博物館にくれみたいな感じ言われてないですか。ね、言われてないいや、これすごいわ、本当に。だってこれ別にモーターショーで開けてもいいんですよ。いや、もう本当そうですよね。すごいわ。いや、これはすごい。あ、これはね、乗りたくないわ。決してスバルさんの車が悪いとかじゃなくて、乗りたくなくなるぐらい綺麗なんですよ。自分で汚したくないですよ、ね、いや、普段乗りたくない、これ。土屋さんも自分の車がこんだけ綺麗だったら、やっぱさすがにちょっと乗りたくないと思います。うん、いや、こんだけ綺麗にしてたら汚したくないもんね。あ、やっぱそうですか。綺麗にしすぎちゃって乗れなくなっちゃったっていう。そんな感じですかね。なるほど。はい、愛情がでも伝わりますね。なんか本当にこのね、車が好きなんだっていうのが。もう下回りもちょっと覗いてほしいんです。下回り、下回りまで見てほしいと。土屋さんに、おお、まさかの土下座をさせると。こんな、これはなかなか土下座見ないですね。ないですね、ないですね。これ永久保存版よ、これ。サビまでピカピカ。うわ、すげえ。いや、竹子さんすごい、
ちょっと手ついた方がいい、絶対。これはすげえ。わ、すごい。お見事、ね、お見事ですね、これ下に鏡入れてもいいですよね。いや、本当に、うん、すげえ。乗らないわけだ。そうですよね。今日はどうやって持ってきたんですか？そう。あ、積載車で。やっぱり。うわあっちが乗ってきた。はい。あはあ。参った。すげえ。いや、ご主人は何乗ってるんですか？自分は、そうですね。全部言えば。全部。じゃあ、フォレスターと、はい、サンバーと、はい、ビビオと、はい、ランエボかな？軽トラも、はい、そんくらいですかね。全部スバルで来るのかと思ったら、ランエボって言ってたよ。三菱が ねいやこれはびっくり、これはびっくりです ね。なんでこうスバル最初に選んだの？実家の裏に泊まってた丸めのサンバーがすごく可愛くて、そこからあのサンバーを好きになって、でスバルを好きになって、速い車乗りたいなって思ったら GC があったんで GC に乗ろうと思ったんです。じゃあイニシャル D じゃないんだよ。そうですね、普通はこういう車ってイニシャル D から入ってくるんで、はいはい、違うんだ。違いますよ。裏にあった車入り口3番ですよ。あっちのスバルマークが変わってるんですよ。そうなの。それね。そう。そういう細かいこだわりがね。だね。あっちの自身はあの色でいいんですか？その色にしたくて、もともと違う色だったんですけど、塗ってもらったんです、それも主人に。なるほど、なるほど。いや、もっと色ムラが全くなくて、そうなんです。本当にこういう色で売ってたんじゃないのかっていうぐらい、すごい綺麗なんですよ。あ、こっちもなんか。こっちもね、ほら、やっぱ愛の水中感が。愛の水中感が、ね。松坂慶子さんが。はいはい。なるほど。ドリシャによくついてんだよ。そうなんですか。そうなんですね。ドリシャ多いよ、水中感。ドリシャが多い。へえ。やっぱこういじるのは嫌なんだ。あ、そうですね。そのまま。そのままがいいですね。素材はそのままで、新鮮な、綺麗ね。もう味を楽しんでほしいと。そうですよ。スバル。改めて乗り心地とかいかがですか？乗ってて。楽しいですね、乗り心地はそんなに良くはないとは思うんですけど、でもやっぱり楽しいのが一番なんで、それでいいです。うわ、最高ですよ。車のね、番組として一番いいセリフを。いや、本当ですね。テリーさん、ちゃんと僕引き出しましたからね。テリーさん、仕事やっときましたから、ちゃんと代役で。いや、だけどこんな綺麗なさ、スバル見るのなかなかないよ。いや、そうですよね。いや、これはすごい、本当にすごい。見事ですね。いいもの見せてもらいました。ありがとうございます。皆さん、本日はありがとうございました。ありがとうございます、本当に。帰り気をつけてください。自責者でね、自責者で。改造車買取専門店、改造車買取本舗。高価査定、カスタムパーツ大歓迎。お手軽スマホ査定なら、最短5分。改造車買取本舗で検索。車のことならアヘッドモーターサービス、あなただけのこだわり。車の競技、カスタムチューニング、新中古車の買い取り販売ならアヘッドモーターサービスへ。車の話番組 YouTube では未公開映像や特別映像を公開しています。チャンネル登録お願いします。